ビッグ担当14歳早川優奈です。ありがとう。2人合わせてポムローズです。よろしくお願いします。ありがとう。はい、私たちポムローズはですね、姉妹でアイドルをやっています。はい、ここでねお知らせなんですけど、ポムローズはツイッターをやっておりますので、ぜひ皆さんポムローズで検索してみてください。よろしくお願いします。お願いします。はい、まだフォローしてないよって方はぜひフォローもよろしくお願いします。お願いします。はい、では続いての曲はポムローズのオリジナル曲です。聴いてください。リングホッペ。思います。私たちポムローズは Twitter、ホームページ、ブログを持っているので、ぜひ皆さん、ポムローズで検索してください。
お願いします。お願いします。間違えないようにトム・ローズよろしくお願いします。お願いします。はい、ということでトム・ローズラストの曲になりますが、皆さん盛り上がっていきましょう。イエーイ、ありがとう。イエーイって言われてる。皆さん盛り上がっていきましょう。イエーイ、ありがとう。ラストの曲はトム・ローズのオリジナル曲です。聴いてください。ウルトラスーパーな恋でもいいんじゃない？